こんにちは、りょうへいチャンネル、りょうへいです。今日は4月30日ですね。4月最後のトレードです。ゴールデンウィーク直前ってことですね。まず最初にですね、一応利益プラスでは終わったんですが、本当にこんなトレードやってたら、いつどこでどうなるかわかんないなっていうようなこともちょっと入ってきて、その中でも以前と比べるとやや成長したかなっていうところはあるんですが、ちょっと、今週ずいぶんずれてるなっていう話は自分でもしてて、で、かつ今日も結構食らってるんで、ちょっと本当に考え時だと思ってます。まず最初食らったのはこれ、赤道ですけど、9時ジャストの決算が出て、ここかな、44円で200株入ってるんですけど、それで食らって、で、その、大した食らいにならないと思ったんですけど、実際その別にそんなに決算もえぐい今季予想になってないと思うんですけど、期待の方がでかかったっていう考えるしかないですよね。完全に自分のその感覚もずれてたと思います。で、受け入れるしかないんですが、ただそれは1600円割れぐらい、この辺で勘弁じゃないっていうところがやっぱすごいあって、で、見てると、寄りそうになると売りを膨らませてきて、で、そこの上に売り板が入ってこないんですよね。それが出てきて、すごい顕著に出てたのが1600円割ったあたりからで、で、このあたりで PTS なんですけど、実は1440ですね。ここで買いました。楽天の方で400株買いました。で、だからこれで600株持ちになったんですけど、さすがにこれで自分の中で実はもらったと思いました。正直この400と、上で買っちゃった200を合わせ切りすればプラスで逃げられるかなと思ったんですね、寄りで。そしたらもう寄り、どんどんやっぱり売りがまた出てきて、もう思ってる以上にかなり安く寄りそうになっちゃって、だから松井からももう400この寄り買いしました。ちょっと決算絡みっていうのは本当に自分の中でこうだって思っても全然違うことになるんで、危険は危険なんですよね。ただ、でも何回か見ても数字的にそんな一撃でストップ安ってことはないだろうっていうのがすごいあって、なら1回ぐらい見せ場はあると思って買って、で、実際もうこの上昇ですね、ありがたいことに上がったんで、ここでもう800、その楽天の400と松井の400、下で買った400は売りました。で、そしたら、運がいいのか悪いのか分かんないけど、この辺からちょうど特買いになって、で、だからここと、あとこの辺でいいだろうって思ってたのがここだったんです、もともと。だからその1590ちょっとのところで、残りのその上で買った200もロスカット素直にしました。で、これでですね、これだけだったら多分一応自分の中でこうだろうって思いながらやってるから、最悪のトレードとは思わないんです。実際、赤道、これは松井の方はマイナス9000円で、楽天でプラス2万9000円だったんで、2万勝ちなんです、この一連の動きで。上で食らったのが、含み損が、あ、含み損、そうですね、6万近い含み損になってるわけですよね。5万以上の含み損作ったところから始まるわけだけど、そこからでプラス2万で終わってるんで、そんなに、ここに関しては、リカバリーもうそんなに無茶したわけじゃないと思うんです。悪かったのはこっちなんです、バンクオブイノベーションなんですけど、これアプリの話でっていうのも、ギャップダウンしてるのは分かったんですけど、ただこれも実は水曜日にこれ引け間際ちょっと狙ったんですよ、3000円のところで。なので、ギャップダウンしてくるならある程度狙いたいところでもあるかなと思ったんです。でもそれをあえて最近ずれてるからってことで、自分がここはちゃんと自分でここじゃなくって、こっちですね、44円かねぐらいで入ったんですね。ちょっと確認してみます。44円ですね。そう。で、200株入ってるんですね。で、ここも悪くなかったかなと思えるのが、2803、ここで300追加してます。これも、だから難品幅、いつもだったら自信持って22円とかで難品しちゃうかもしれないけど、ここで300入ったんですよ。で、200は上で、平均単価より上で売れたんですね。2818ですね。で、ここまでが一番、良かったところです。で、ここから先がまずかったんですよ。その後、もうこれ以上下はないって思ったんで、ガチ粘りしようって思ったんです、その残ってる300株を。そしたら、このチャートなんで、すごいですよね。43のところ、ここで200株買いました。で、これもだから売ってないんですね。そう、売ってないんですよ。で、これを、そのまま持って、ここでもう一回買ってるんですね、4円のところ。で、こっちは200株ですね。これで、でも、最大900まで持って
ってるんですけど、どこで買ってるんだ。そう、900株所持になっちゃって、やばいやばいって思ったんで、平均単価より上とか考えてる場合じゃないなっていうので、2735。だから多分この揉み合いですね。ここの揉み合いのところで、上にちょっと抜けたところで、素直に2735、2718っていう風に切って、200ずつ。で、多分そんなに利確になってないんですよ。で、500株持ちになったんです。で、ちょっと一回金消します。で、500株持ちになって、で、ただここのあたりですね、まあ、スライダーゾーン作り始めて、ここですね、メインチャンネルの方でお話ししてるスライダーゾーンですね。で、加えてですね、まあ、明日ですね、5月1日の土曜日20時に、板読み歩み値攻略完全版っていうのを出す、動画をメインチャンネルで出しますので、まあ、板読みとか興味あったら、ぜひ今のうちにチャンネル登録しておいていただきたいんですが、もう板の感じで、これ、ちょっと無理っぽいっていうのがすごい出てきちゃって、諦めて、一旦その上で買った分もちょっとロスカットで入れて、まあ、残り300持っちゃったんですけど、ただずっとその900ガチ粘りとかしてたこともあったんです。私も本当にただ単に難品して祈ってるだけっていうのが、でも今それやっても本当に昔のまんまだっていうのもあって、でしかも板見ててもスライダーゾーンでチャート見てても、で雰囲気マザーズ指数とかいろんな雰囲気を見ても、もう全部が下って言ってるのに、これこのまま持ってて食らったら本当に今後に大きな影響が出ると思って、まあ、900最大抱えたうちの300だけ残してっていうので、まあ、これも本当に自分の弱いところではあります。全売りしたくないっていうのがあるのをギリギリ許容するために3分の2売るっていう行為を取ったってことです。0か100じゃなくていいからっていうので、とにかく自分で言いました。もう私も本当にロスカットも本当にできない人間なんで、まあ、そういうふうにしました。で、そうしたことでやって結構軽くはなったんですよね。で、やっぱ下に行って、で、300株また買い増しできたんですよ。で、これで戻ってきて、まあ、この辺まで戻ってきたら、今日プラテンできるんだけどなと思ってたら、まあ無理で。で、もう一回スライダーゾーンみたいになっちゃったんですよ、ここで。だからここでまた素直に売ったんですよ、その300を。だからこれも、まあ自分の中で成長したところもあるなと、まあ少し気休め程度には思えたんです。で、その後この下げでは拾えなかったんですが、5番ですね、雰囲気考えた時に、あ、これちょっと戻しそうと思って、ただ半信半疑なんで100株だけ買って400株ホールドになったんです。で、その後のまあ板の推移とか見ても、あ、これワンチャンあるっていうので、まあ、400株をこの辺ですね、2707かなと、あと17、ちょっとすいません、これ違うかな、17って40、3か44と67かな。まあ、この辺にボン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 と100株ずつ4回入れておいたんです。で、雰囲気的にはいけると思ったんで、ずっと待ってたら、ババババババーってまあ買ってくれたんで、これでなんとかなった形です。まあ、だから、自分の中で、自分にとにかく言わなきゃいけないのは、本当にこんなトレードしてたら、またまずいよっていうのが一つあるんですけど、まあ、もちろんその自分を自己否定ばっかしててもしょうがないんで、まだ良かったんじゃないって自分に言ってあげられるとすれば、買ってガチ粘りしたんじゃなくって、まあ、動画でもよく自分で言ってるように、何品分は利確っていう行為、まあ、もしくは何品分はロスカット、まあ、これを何度もやっていくことによって、上で買ったのが300だけだから、ホールドしてお祈りするのは300株でお祈りするだけで済んだってことですね。ここは自分の中では、まあ、前とは違うところなのかなと思うんですけど、まあ、でもいつどこでそういうのが出てくるかもわからない、まあ、自分の中にそういうところはあるんだって、今でもあるんだっていうのがやっぱりあるんで、そのあたりは気をつけなきゃいけないと思います。で、もちろん本当にその他はおまけみたいなもんですけど、ただ、そういうふうにやられてる時に、がむしゃらにやるとかじゃなくって、ちゃんと他の銘柄でもいつも通りやるっていうのはやっぱ大事だと思うんで、これ変化は7840かな。で、このあたりで買って、その後、これすいません。粘ってますね。ダメですね。その後7810ですね。ここまで待ってるんですよ。で、その後に、7840で売って7910で売ってるんですね。だからこれも確かにちょっと押し付けましたね。自分の都合を。で、あとは、まあ、セレス、日本情報、ネオマーケティングあたりをやったんですけど、まあ、このあたりはまあ、ちょっとずつ買ったぐらいですかね。まあ、実際本当に今日はあとインソースですね。で、ベースも2800円ぐらい取ってますね。まあ、とりあえず、ある程度大きめに動いたのがその赤道とそのバンクオブイノベーション。バンクオブイノベーションは結局は3万4000円負けですかね。3万3599円負け。で、
と、あと、まあ、変化が8000勝ちっていうのがちょっと大きいかなぐらいです。で、これでトータルで3000プラスなんですね。で、ただ今週本当に月曜日もうまくいってないのかな。月曜日7万ぐらいの含み損から結局7万勝ちぐらい、6万7000勝ちぐらいとかな。で、月曜がそれで、で、火曜日は平気かもしれないけど、水曜日は食らって、なんとか復活。で、今日もこんな形なんで、ちょっと買い値が乱れてる感じですね。売りでミスってない。結局、デイトレって買いでも売りでもミスったら大変なことになるわけですけど、なんかいつもは売りでミスってもいいように買いで徹底してるものの、今週に関しては、買いで結構まずいことになって、それを売りを間違えないことによって、なんとかなってる感じなんで、そのなんとかなってるうちに買いを修正していかないと、やっぱり本当大変なことになると思うんで、このあたり、まあ、ギリギリ今日もありがたいことに勝たせてもらった。そう、勝ったというよりも本当に完全に勝たせてもらったんで、言ってみれば幸運が続いているうちに自分の、修正もしていきたいと思いました。まあ、終わってみれば、だからそういうふうに自分に対してまた戒めというか、その再認識というか、そういういい機会にはなったと思いますけど、本当に辛かったです。だから含み損っていうのは辛いし、ただのラッキーというか、本当勝たせてもらったに過ぎないので、こんなトレードを続けてたらいつどうなるか分かんないよっていうのを自分にもう一回言い聞かせて、今日の締めにしたいと思います。連休明け普通に、まあ、いつも通りができるようにまた心がけたいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。で、明日ですね、5月1日の20時に、板読み歩み音攻略完全版という動画をメインチャンネルの方で出しますので、ぜひよろしくお願いします。最後になりますが、高評価ボタンやチャンネル登録ご協力いただけると嬉しいです。で、メインチャンネルの方はぜひコメントなどもご協力いただけると大変嬉しいです。それでは、良い連休をお過ごしください。お疲れ様でした。さよなら。